のヘリコプターで愛知県内全域に出動しています。また、愛知県のみならず、陸上用地で陸、三重、静岡などの近隣の県にも出動し、愛知では石川県で発生した令和6年能登半島地震にも緊急消防援助隊、航空小隊として派遣されています。
潜水飛行を終了します。皆様いかがでしたでしょうか。名古屋市消防航空隊はあらゆる災害を想定し、日々訓練に励んでいます。近年増加している大規模な地震や台風、豪雨による水害、土砂災害で陸路が途絶し、たとえ陸からの救助が困難でも、ヘリコプターの高速性、機動性を発揮し、決して諦めることなく空から救助に向かいます。火災から尊い命と貴重な財産を守るためにも、ご家庭には住宅用火災警報器を設置するとともに、こまめに点検を行いましょう。まだまだ空気が乾燥する日が続きます。火の取り扱いには十分ご注意ください。